オープニング変えてみました。もう一つ。この2つの動画、構成はほとんど一緒です。この2つの動画、基本的には写真を並べただけ。ポイントは効果音。編集画面はこんな感じ。もし万が一100に1つもええやんと思っていただいた方は、ぜひこちらの動画で作り方をチェックしてみてください。じゃあねー。